今日はね、このジンを使ってジントニック作っていきます。カノモリって言って、ウッド系のボタニカル、日本のウッド系のボタニカルを、松とか、杉とか黒文字 の葉っぱとかを使ったジンですね。すごく香りがいいのが特徴です。30ミリ。トニックウォーターで。僕いつもライム最後に絞るんですよね。なんでかっていうと、最初に絞ると混ぜた時に味が均一になるんですけど、これだとこう表面飲んで最後ら辺にこうジンだけのいい香りが残るみたいな、そんな感じで最後に絞ってます。うまっ。